こんにちは。チベットディスペクでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はチベット人団体による居住祈願法要にご臨席になりました。チベット人僧侶のゼガイギャツ氏が中国当局による数ヶ月の拘束の後に健康悪化のまま釈放されました。チェコ上院はダライラマ法の権威を擁護し、中国の転生干渉を協議しました。オーストラリアとニュージーランドの閣僚がチベット情勢への懸念を表明しました。人権官代表はフランスのエマニュエル・マクロン大統領と会談しました。アリアス・ワンゲブ代表は日本の国会議員に中国の民族団結促進法について説明しました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。今週水曜日、ダライラマ法は中央チベット出身者協会、カム地方ザチュガ地域出身者協会、キロン出身者協会の3つのチベット人団体から捧げられた居住祈願法要にご臨席になりました。中央チベット出身者協会は世界の砦賞を称する紋章をダライラマ法に贈呈しました。ドカムザチュガ出身者協会もまた法に特別な記念碑を贈呈しました。この式典には推定4000人が参列しました。亡命チベット人メディアからの信頼できる報道によると、チベット人僧侶のゼガギャツ氏が健康状態が著しく悪化した状態で中国の拘束から釈放されたことが確認されました。一部の報道によると、チベットツォラにあるサンソイの僧侶である48歳のゼガギャツ氏は2025年7月2日頃に青年市の中国治安警察によって強制的に拘束され、6ヶ月後の2026年1月2日に釈放されました。しかし、釈放のうちも拘束中に強い正面に長時間さらされたことによる視力の悪化や持続的な膝の痛みなど深刻な健康問題に苦しみ続けているとのことです。また中国当局はゼガギャツ氏の行動を厳重に監視し続け、釈放から3日後に青年へ呼び戻し、中国政府の意向に反するいかなる活動も行わないことを制約する文書への署名を要求しました。逮捕前、ゼガギャツ氏は山荘医の5つの科学学校でチベット語教師をしていましたが、2008年に親族のケルギャツ氏が逮捕されて以来、自身や家族の多くが中国当局による度重なる嫌がらせ、取り調べ、監視を受けてきました。情報国際関係省の人権担当部は中国当局による拷問が直接の原因で死亡したチベット人の事例を少なくとも80件記録しており、これらの事例の多くにおいて、被害者の家族もまた愛する人の投獄や死亡によって深刻な影響を受けていると指摘しています。2026年3月25日、チェコ上院は歴史的な国際連帯を示す出来事としてチベット人の宗教の自由と将来の精神的指導者を自ら決定する排他的権利を擁護する画期的な決議を可決しました。この決議は賛成40票、反対0票という圧倒的な賛成多数で可決され、チベットの精神的アイデンティティを統制しようとする中華人民共和国による最近の立法の動きを一致団結して反対する姿勢を示しました。上院副議長のイットカ・セトロバ氏が提案し、プレムスル・ラバス、ブレティスラフ・リヒリク、イジ・ルジチカ各上院議員が支持したこの決議は、チェコ共和国とチベットとの長年の関係を浮き彫りにしています。ジュネーブチベット事務所のティネチュキ代表はこの決議を歓迎し、チェコ共和国が自らの指導者を選ぶ権利を持つチベット人と連帯することで、人間の尊厳を守る先駆者としての伝統を再確認したと述べました。ティネチュキ代表はまた、チベットの中国化を非難するプラハでの会議にも参加し、チベット国内における国境を越えた弾圧や組織的な統制など現在も続く課題について強調しました。チベットの中国化をテーマとしたこの会議は、ヘレナ・ラシャンドルバ議員がシノプシスプロジェクト及びチェコ科学アカデミー東洋研究所と協力し、チェコ共和国上院議事堂で開催しました。このイベントには国会議員、学者、ジャーナリスト、チベット代表らが一堂に会し、中国の支配下にあるチベットの政治的、文化的状況について議論を交わしました。オーストラリアとニュージーランドは2026年3月17日に開催された最新の共同閣僚協議において、チベットの人権状況について明確な懸念を表明しました。
オーストラリア、ニュージーランド外務防衛閣僚協議の後に発表された共同声明の中で、両国の閣僚はチベットにおける宗教的、文化的、教育的、言語的権利及び自由の侵食について深い懸念を表明しました。オーストラリア・ニュージーランド外務防衛閣僚協議は、両国の外務防衛大臣が一堂に会し、戦略、安全保障、外交政策の優先事項について調整を行う場で、2026年の会合はキャンベラで開催されました。フランスのエマニュエル・マクロン大統領はパリの著名なアラブ世界研究所で開催されたビブロス展の開会式において、ダライ・ラマ法事務所の EU 西ヨーロッパマグレブ代表であるリンジンゲンガン氏と短い会話を交わし、ダライ・ラマ法への深い敬意を表しました。ゲンガン代表はそのパリのアラブ世界研究所で開催されたビブロス展の格式高い開会式に出席し、文化外交の重要な一場面を刻みました。ゲンガン代表の参加は世界的な舞台における文化的存在感を示す意義深い表現として特に注目を集めました。今回の招待は同研究所所長のアヌ・クレル・ルジェンドラ氏からのものでした。今週、東京永田町の国会内にて、ダライ・ラマ法日本代表部事務所のアリア・サワンギャボ代表が、日本チベット国会議員連盟の山谷恵理子会長及び元事務局長の石川昭正議員と会談しました。アリア代表は両議員に対し、中国が最近制定した民族団結促進法について説明し、その概要を提出しました。また、この法律の背後にある中国共産党の一党は、少数民族のアイデンティティ、言語、文化を破壊し、同化させる政策を正当化することにあり、さらにこの同化政策に対抗する行為を犯罪とみなすことにあると指摘しました。キャンベラのチベット情報事務所は慈悲の年の一環として2026年3月22日、ビンディゴにある大仏塔にてユニバーサルコンパッションの大仏塔と共同で国際シンポジウムを開催しました。このイベントには仏教指導者、学者、地域社会の代表者など約200名が参加し、普遍の仏教の価値観をいかに実践的に活用してより平和で調和の取れた世界を築くことができるかについて議論を交わしました。慈悲の年の祝賀行事の一環として今週水曜日、サトン地区で大規模な清掃活動が実施され、無事に終了しました。この取り組みはサトンにある監督チベット人居住区の地元古典組織委員会の主導により実施され、居住区の住民や監督任務総員の僧侶ら約60名が積極的に参加しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。